このベルゼリアの最深部に到達できたことは褒めてやる。だがここは侵入者を撃退するための間。お前たちはここに足を踏み入れた時点ですでに敗北しているのだ。灼熱の炎で全てを飲み込む。ボーゼル様には近づかせない。裏切り者に死を。炎の力よ、人間の力。我が敵を撃て。我が敵を撃て。愚かなる人間どもよ、死して我が糧となれ。私に盾つくとは身の程知らずが。我が敵を撃て。永遠に覚めない夢を見せてあげる。我が敵を撃て。ここで果てるのよ。
おとなしく闇に帰れ。俺の剣を受けてみろ。でやくそ。また強くなったぞ。我が命に従いその姿を現す。
愛する娘と妻のためにも世を乱す奴は生かしておけん。